はいどうも、タクチャンネルです。ICデビュー実況やってます。これね、新しい SSGSS、五段の孫悟空。これがね、レアで手に入りやすくて、結構使いやすいんだよね。さすがですね、こういう主人公キャラを手に入りやすくて、でしかも強い。使いやすくて結構強い。もう先行取ったら強いんじゃねこれ。ただこの反動だとこうかな。はい、まあ新カードいっぱい使ってますよ。まずね、この手札にあるこれ、相手のバトルエリアにカードがないと、なんと1コスで1万8000が立つっていうね。これ超強いよ、超強いよ。しかもこれね、海王のドローに対応してます。悟空なんで、わーいと。で、これ面白いのがね、これ、スキルが、自分のカードを手札に戻して、で、それと同じコストのやつを出せるよ、ということなんですよ。あ、それ以下のコストのやつ。で、今、1で出したけど、場に出たら3になってるんで、まあ3以下何でも出せるってことなんだよね。これ強くないですか、この動き。まあこれで並べることもできるけど、まあ。持っておいて、まあ相手はライフ2覚醒、2以下で覚醒するリーダーなんで、ここビートしていくのか止めるのか。まあ普通ワンパンじゃないですか、ライフ3のリーダーだったら、3以下で覚醒だったらワンパンで終わり、でも終わりなことが多いじゃないですか、割と。ここでもう一般するのかどうかってとこね。しちゃおう。俺、これはさ、3以下覚醒のリーダーだったらワンパンでやめるんだよね。まあ、それが正解かどうかはさておき、俺はそうしてます。やっぱライフコントロール1枚で覚醒されちゃう。うん。だから早期に覚醒するのがメリット。した方がメリットがあるリーダーが相手の時は、まあ、ワンパンで終わりとか、そういうことをやってます。逆にそんな早く覚醒したくない系のリーダーっているんだよね。セルとか。そういう時はね、結構積極的に殴ったりもするけどね。難しいよね。だからこの、いつ攻めるかっていうのが。すごいゲーマーズゲームになっちゃってるところあるよな。まあ、デッキによってはね、デッキトップめくって、それを出すとか、そういう、運要素に振ったデッキタイプもあるんですけど、一応ゲームのベースシステムにそれは入ってるわけじゃないので、トリガーチェックみたいなものが、まあ、カードの効果で結果的にトリガーチェックみたいなやつはあるんですけど、そうなんだよな、相当、ゲーマーズゲームになっちゃってるとこあるなぁ。これ受けますよね、普通に。なんで乱戦したんだろうな。エネルギー欲しかったのかな。うん。これさっきと同じ動きできるな。あ、でも今場にご飯がいるんで、手札の悟空は3コスのままになっちゃうわけですよね、ここで。そこがちょっときつい。ただ、相手青リーダーか、ここでエネルギー消耗するのすごい怖いね。それが怖いんだけども、でもドローはしたいみたいな。やっちゃおうか。これちょっと、これ微妙なラインなんだけど、ここでドローしてまた出し直してってことができるから、まあ割とありかなっていう。おお、これは強いぞ。今引いたカードが強い悟空でした。で、これ戻すじゃん。3戻して、で、これをね、3以下なら出せるわけです。で、これが出たとき、トリガーチェック。で、出たカードを場に出すと。強いよね、これ。さあ、で、そろそろ、ここでも3度目するか。まだここでも仕掛けない。こっちが覚醒してから仕掛けようと思ってます。で、最近の五段のリーダーはね、バトルカードにアタックした時もワンドロープラス5000があるっていうね、ちょっと大胆な調整がされました。
まあ、過去の、ね、カードはリーダーにアタックした時しかワンドローできないケースがほとんどというか、ほぼ全てそうかな、うん、だったんだけど、5段のリーダーはね、バトルカードにアタックしても引けるんで、ちょっとね、選択肢の幅広がったよね。前も話したね、これ。さあ、そう、この国使いやすいんですよ。戻してまた出す。だから登場時スキルがあるキャラクターとか、さっきみたいに北の介護でレストしたのを戻してまた出すみたいなこともできるし、そう、登場時スキルのあるやつをたくさん入れましょうと、そういう感じでやると、このリーダーのスキルを結構存分に発揮できると。おっと、新カードポタラ、これなんだ、ゴコスのベチットを出せるみたいな話かな、これ。出た。これね、まあ、鉄壁持ちなのはあるし、こいつの攻撃をなんかブロックできないって書いてあるんだよね。ほら、ガードステップを行えない。これやべえんだよ。あれ破壊しないとダメだな。なるほど。覚醒させたくない。ただこっちにはライフコントロールがある。よし、またここでちょっと面白いプレイングができるぞ。今、ハンドにあるベジータ王がですね、ライフコントロールカードなんです。ライフを手札に加えて、まあ1枚破壊という、すごい強いカード。使いやすいんだよね、これ。どのデッキにも、何のリーダー指定もないんで。ただまあ3コスが若干重いと感じる可能性もありますけど、これ覚醒まで行こう。で、ライフをハンドに加えて、1対1でね、これ、一体破壊できる。でも相手は鉄壁持ちなんで、まあ破壊されません。で、これをまたベジータを戻して、またベジータを出せば、もう一回スキル使えるんだよね。はい。これやばくねえか。で、ライフをハンドに加えてるから、ハンドもめっちゃ増えてるんですけど。はい、で、覚醒行きましょう。これは強いぞ。さあどうしようかな。まずゼロ立てようか。で、覚醒後はなんと、これ、戻すじゃないですか。場のカード戻して同じことなんですけど、戻して次は何でも出せるみたいな。そういう大胆な効果になってます。なんと、ゼロコスで5コスの悟空が出て、そして1枚ブレイク。こういうことができちゃうんですね。で、さらに、バトルエリアが空になったことで、こちらのコストが下がるんで、並べられちゃうよ、みたいな。やばくね、これ。この動き。こういうなんかカードのコンボ系の要素がより強まっちゃってさ。うん、だからほんとカードゲーマーに触ってほしいね。ドラゴンボールファンの枠に留まってたら、なんかこのゲームもったいないなって。ただあんまね、そのコンボとかソリティア要素に触ると、その純粋な駆け引きの部分がね、損なわれちゃうといけないんだけど、でもその辺もね、やっぱり やり込めばかなり駆け引きの部分もバッチリ残ってるからね、このゲーム。はい、ここで受けた。ただハンド1枚なんですよ。ここでぶっ込めば勝てるんじゃないかな。よし、ぶっ込むぞ。ぶっ込み。そう、だからこれね、ライフ2以下覚醒のリーダーの勝ちパターンってこういう感じはあるんだよ。まあこれで勝てるから。まあハンド1枚でこれは処理できないでしょ、さすがに。そう、だからこれ、シークレットレジェンドラーのブロリーもこういう勝ち方しかないんだよね、あれ。覚醒した状態で相手のターンを送るともう確実に負けるみたいな。ハンド全部持ってかれるみたいな。そういう感じになっちゃうんで。さあどうだ。まあ、なかなか2枚でこれは無理でしょう。うん。だからね、このレアの悟空非常に使いやすいです。まあ、デッキ構成のポイントは登場時スキルね。プレイスキルがあるやつを完全にすると。
そういう感じですね。あと、ちょっと、若干エネルギーがね、持たないから、増やすカードはエンマ様とか入れとくといいかもしれないですね。